happiness. おい、見ろよ。クラウド、来て。許せねえ。ん？ここに来た奴らはこの夜景を見て綺麗だ、絶景だって喜ぶんだぜ。あの明かりの一つ一つが星の血を、命を削って灯ってるんだってことに気づきもしねえでよ。うん、俺も一瞬うっかり感動しちまった。見学ツアーのお客様ですね。見学ツアーのお客様は60階、61階、62階、63階と順番に進んでいただきます。各フロアの出口に更新機がございますので、そちらでカードキーを更新していただきますと次のフロアをご利用になれる仕組みとなっております。それでは皆様、見学ツアーを心ゆくまでお楽しみください。たく、めんどくせえな。ちょっと変じゃなかった？うまくいきすぎている。やっぱりそう思う？罠？はっ、それならそれでいいさ。帰り討ちにしてやる。にしてもカードキーばっかりだな。神羅の中枢だ。仕方がない。出たな元神だ。でかい組織のやつに仕方がない。ああ、仕方がない。全ての魔鋼炉と支柱をチェックしてください。はい、そうです。いえ、全てです。どこにどんな影響が出ているか分かりません。少しでもおかしなところがあれば報告をお願いします。よろしいでしょうか？ああ、すまない。こちら7番街の被害報告書になります。あの、少し休まれた方が。いや、会議までに被害状況と大まかな再建計画だけはまとめておきたい。たとえどんな目的があろうとも町を落とすなんて正気の沙汰ではないな。統括、会議でそのような発言は決してなさらないように。分かっているさ。神羅カンパニー本社ビル見学ツアーへようこそ。今度は何だ？こちらメモリアルフロアでは、クレスデントのこれまでの歩みや我が社が展開する数々の事業について、また魔鋼都市ミッドガルと魔鋼エネルギーについて、それらを3つのブースに分け展示しております。はいはい、ご苦労さん。胸焼けしそう。自分大好き野郎ってことだな。皆さん、見学ツアーお楽しみいただけてますか？
プレジデントやシンラカンパニーのこと。知っていただけました？プレジデントの思い出の品が目にできて感激ですよね。スクラップにしてやったぜ。いかがでしたか？シンラカンパニーが手掛けている事業やそこから生み出された結晶の数々ご覧いただけました？我々はこれらを駆使し日夜皆さんの安全をお守りしているのです。こちらは1万分の1スケールで作成したミッドガルの模型となります。ご覧いただけますように市街地を取り巻くように設置されました8基の魔鋼炉が日夜魔鋼を吸い上げております。そもそも魔鋼とは地下に眠る無尽蔵の資源、それを我々が採掘し電力に変えてまたは高性能の燃料として皆様にお届けしています。魔鋼エネルギーの普及により我々の生活は格段に豊かになりました。明かりが途切れることはなくなりミッドガルは眠らない街として世界の中心となる大都市へと成長したのです。嘘ばっかりじゃねえか。魔鋼で生活が豊かになるのは本当だ。豊かさってのは目を曇らせるんだよな。俺にもそんなことがあったぜ。だから余計ムカつくんだ。この星には古代種と呼ばれる種族が住んでいました。
彼らは星の開拓者と呼ばれ、我々が魔鋼を発見する何千年も前から地球に眠るエネルギーの存在に気がついていたと考えられています。それだけではありません。驚くべきことに、彼らは魔鋼を独自の技術で加工し活用していました。その片鱗は一部のマテリアとして現在でも目にすることができます。こんな言葉が残されています。我ら星より生まれ、星と語り、星を開く、そして約束の地へ帰る。史上の幸福、星が与えし定めの地。しかしそんな彼らも今はいません。約2000年前に星を襲った隕石により滅びてしまったのです。果たして彼らは約束の地にたどり着けたのでしょうか。それは誰にも分かりません。月日は流れ、シンラカンパニーがまるで古代種の歩みをなぞるかのように、魔鋼をエネルギーとして活用する方法を編み出しました。穏やかな気候、豊かな自然、そして溢れんばかりの魔鋼エネルギー、そんな土地がこの広い星のどこかで我々が来るのを待っています。シンラカンパニーは古代種が夢見た約束の地を一日も早く皆様にお見せするべく、これからも日夜努力を続けてまいります。終わりか。だろうね、わしとしたことがラードを切らすなんて。脂肪の入っていない紅茶なんてただの苦いお湯だよね。うひょう。え、どういうこと。まだ頭がクラクラするぜ。とんでもねえ映像を流しやがって。子供が見たら泣いちまうだろ。ただの映像じゃない。あの隕石なんだろう。だからそういう映像だろ。お待ちしておりました、アバランチの皆様。私、ハットと申します。ドミノ市長の使いでお迎えに参りました。市長っていうのは、あの神羅の言いなりドミノのことか。はい、
世界一の魔法都市ミッドガルの市長であられるドミノ様のことです。ビジュアルフロアにて異常なシステムエラーを感知しましたので、アバランチの皆様がお困りになっているのではないかと。市長が俺たちに何の用だ？それは直接お聞きください。ついてこいってことか。本当に市長がいるのかよ。こちらです。罠だったらただじゃおかねえからな。なんだこりゃ。おお、やっと来たか。遅かったの。あ、わしがこの魔法都市ミッドガルの市長ドミノである。ずいぶんと暴れてきたようだな。の誰が尻拭いをしてやったと思っとる。どういうことだ。どうもこうもないわい。お前らが警備に見つかるたびに、カメラに映るたびに、通報されるたびに、もみ消してやったんだ。感謝せえ。なんだ、分派の連中は知らんのか。わしがアバランチと組んでおることを。何？驚くほどのことではあるまい。このフロアを見てみ、市長とは名ばかりの実態はこの通り。資料室の一角に閉じ込められたただの老いぼれだ。この冷遇に怒りを覚えるのは至極当然なことと思うがの。だったら話は早い。うん、私たちを研究施設に入れて。研究施設？なんだ、目的はプレジデントじゃないのか。囚われた仲間を救出したい。もちろんプレジデントの野郎もとっちめるけどよ。まあ、神羅を引っかき回してくれるなら何でもええわい。じゃあ、64階までは何とかしてやる。なんだよ、ケチくせえこと言うなよ。わしができるのはそこまでだ。市長なのにか。市長なのにだ。ミッドガルの市長であるにもかかわらず、わしの仕事といえば資料の管理。重役会議にも呼ばれとらんわ。市長が毎日毎日資料の整理、
髪をめくりすぎて指は切り傷だらけじゃわい。この痛み、あの男は知るまい。悔しい、悔しい。ああ、わかった。あんたの恨みは俺たちが晴らしてやるから。な、落ち着け。深呼吸だ、深呼吸。うん。カードキーをよこせ。無理。これで63階のリフレッシュフロアまで行けるぞ。そっからはどうすんだよ。63階に協力者がおる。そいつから64階のカードキーを受け取れ。合言葉は市長最高だ。ミッドガルの市長は最高。誰が何と言おうと最高。お前が市長と言って最高と答えた者が協力者だ。わかったか。まさか市長が内通者だったなんて。本家の野郎、そういうことは教えとけよな。約束の地の情報をくれ。せっつかれる私の立場を察してくれないか。あの強欲どもをさっさと黙らせて、偉大な研究に没頭したいんだ。エアリス、お前とな。母親に似てきたな。惜しいことをしたよ。何も逃げ出さなくても言ってくれさえすれば対応したろうに。本当に残念だ。最後の純血種だったのに。そうだ、母親に会いたくはないか。と言っても顕微鏡越しだがね。大切な個体を回収していないわけがないだろう。隅々まで調べさせてもらったよ。毛髪、皮膚から内臓、骨の一辺に至るまで。やはり古代種は素晴らしい。誇りたまえ。あるのは細胞まで美しかったんや。その表情懐かしいや。おっと、そろそろ会議の時間だ。それじゃあまた後で。63階に到着。死んだ社員の憩いの場所へようこそ。こんな時間だけど、7番街の対応で残ってる人も多そう。自業自得じゃねえか。
気を抜くな。協力者を探すぞ。おうよ、社員の働きぶりの見物と行こうじゃねえか。忙しそうだね。非常事態だからな。調査を開始しています。軍人の影響範囲ってどう。なんだか少しだけホッとする。問い合わせが殺到していると報告が。オペレーター AI で対応させて。協力者を探そう。警備もいねえみたいだし一息つけそうだな。どいつだ。協力者は。それっぽい人に話しかけてみるしかないね。合言葉は市長最高だね。犯人逮捕はまだか。ちょっとめまいが。お疲れさん市長。市中？あいにく市中はないよ。今回はスタジオに神羅カンパニー治安維持部門統括のハイデッカーさんにお越しいただいております。今回の人を卑劣極まりない事件に我々は強い憤りを覚えておる。神羅カンパニーはこのような犯罪行為には決して屈しない。必ずや首謀者たちを引っ捕らえ縛り首にすると市民の皆様にお約束しよう。はい、聞いているか卑怯者のアバラッチども。いいか、逃げても無駄だからな。ルータイが攻めてくるっていうのは本当なのか。このビルにいれば安心よね。救助活動は進んでるのか。軍の人。そうか、君たちも今は大変だろう。市長。ん？何でもない。いや、当分帰れそうにない。市長。静かに、電話中だ。そっとしておいてくれ市長。なんだ。シミュレーターだ。仮想空間で戦闘訓練ができる。そんなんで本当に強くなるのかよ。なんだあんたら、何か用か。市長。最高。話は聞いている。上へ行きたいんだろ。おうよ。カードキーを渡す前に力を試させてもらう。は？あんたらが捕まったら俺たちだってただじゃ済まないんだ。当然だろう。これに挑戦してもらう。言っておくが簡単じゃないぞ。クリアできたらカードキーを渡そう。どうする、諦めるか。
あんたらなら大丈夫だな。これで64階のミーティングフロアへ行ける。エレベーターも使えるぞ。あんたら一体何しようってんだ。仲間を助けに来た。シンラの研究施設に捕まってる。おお、北条博士のところか。そりゃ大変だ。あそこは関係者以外立ち入り禁止だぞ。方法は考える。北条はどこだ？そろそろ重役会議の時間だ。大会議室にプレジデントや北条、他の統括たちも勢揃いするはず。そんじゃ乗り込むが、プレジデントを人質に取っちまえばこっちのもんだろ。そりゃ現行犯で即拘束だな。敵の状況を知りたい。敵情視察か。まず男性用トイレに向かうといい。そこからダクトを通れば会議室を覗くことができる。わかった。私たちにできることってないのか。クラウドさん、お待ちしてました。お忘れですか？僕は神羅カンパニー。クラウドさんの状況は幹部限定のネットワークに可能な限り信頼度の上昇。怪しまれないよう手短に行きましょう。クラウドさん、召喚獣を倒してマテリアを完成させて。クラウドさん、研究へのさらなるご協力をお願いします。では携帯バトルシミュレーターを装着してください。Thank you.
また頼む。クラウドさん、おめでとう。星の英知が愉快な相棒デブチョコボと共に力を合わせて、引き続きバトルレポートのデータテストを。クラウドさん、研究へのさらなるご協力をお願いします。引き続きバトルレポート。クラウド？え？クラウドだよな。クラウド！大丈夫、同期のクラウドだよ。よかった、生きてたんだな。心配してたんだ、死んだって噂があったから。ちょっと待ってろ、カンセルたちも呼んでくる。ここにいろよ。知り合いが？大丈夫？ああ。だって今。問題ない。先を急ごう。他のプレートは大丈夫だよな。部隊が攻めてくるっていうのは本当なのか？このビルにいれば安心よね。救助活動は進んでるのか？一大事だ。どうすりゃいいんだ？私たちにできることってないのか？他のプレートは大丈夫だよな。ブー隊が攻めてくるっていうのは本当なのか？このビルにいれば安心よね。救助活動は進んでるのか？この嫌な空気、戦争の前触れだったりして。部隊が攻めてくるっていうのは本当なのか？このビルにいれば安心よね。救助活動は進んでるのか？俺は一体何が飲みたいんだ。
情報統制はどうなってる？抜かりなく、すでにウータイと共謀したアバランチによる犯行であるというのが定説になりつつあります。ウータイの動向は？今のところは何も。動いてくれればいいもの、あの臆病者どもが。それならそれでいい。それと一つ気になる報告が。なんだ？パルマーからなのですが。チッ、放っておこう。分かってるよ。エアリスの救出が最優先だろ。ああ、失敗はできない。北条は重役会議に出席するはずだ。まずはチャンスを見極める。そのはずだ。どうする？敵情視察、そのための監視ポイントを探す。なーに、カッコつけてる。トイレの中からダクトに入るって話だろ。トイレはどこですかって聞きゃいいじゃねえか。必要ない、自分で探すさ。じゃあ、待ってるね。あ、目立つだろ。ティファ、中の方が安全だ。それはそうだけど、うん、まあそうだね。はあ、よかった、誰もいない。スラムのトイレを見せてやりてえぜ。ダクトを探そう。これか。俺は見張りを頼む。だよな。私は行ってもいい？あんまりここに残りたくないから。わかった、俺が先に行こう。Thank you.
私見たんだ。廊下を歩いているのをしっかりとこの目で。不確かな情報をばらまくな。いやいやいや、こう目の前を通っていってもうびっくりしすぎてちょっと痩せたんだから。やめか。侵入者に関してはうちで対処している。でもプレジデント、わし本当に。リーブ。はい。7番街の被害報告が出ました。倒壊した家屋の数が。暗いニュースは結構。え？他にないのか。では7番プレートの再建計画について。再建はしない。古代史の協力が得られることになったからな。いえ、だからといって再建しないわけには。おばかさんね。ネオミトガルよ。約束の地に新たな魔鋼都市を建設する。ちょっと待ってください。我々はまだ約束の地の正体すら。北条博士、検査結果は予想通りだ。純血種だった母親より数値は下がるが、古代種と呼んでも差し支えないだろう。約束の地はいつ頃わかる？その件で提案がある。自発的な協力を強制的に引き出す方法を試してみないか。大事な古代種だ。壊さないように最大限の注意を払う。拷問なら私に任せて。戦場仕込みでよければ俺も手伝おう。肉体よりも精神的に痛めつけるやり方が私は好きでね。うひょ。方法は任せる。ただし母親の二の舞は許さんぞ。ああ、それに関連して考えていることがある。つまり古代種の繁殖だ。古代種の男が見つかればいいが、望みは薄いだろう。ソルジャーあたりから始めようかと。もちろん S 式自意識も試そうと思う。加えて、もっか私の興味は一種後輩にあってね。どうだろう、気になるだろう。うん。他になければ。プレジデント、解散とする。待ってください。どんな感じだ。白衣の男を追う。そいつが科学部門統括の北条だ。よっしゃ、うまくいったな。まずエアリスの居場所だ。案内させよう。掛け合わせてみるか。どんな子供になるか。違う。
まず吐かせないと。薬を使うか。壊れなければいいが。行くぞ。おう。うわっ。まずは、いや、それよりも、やはりこっちの方が、待てよ。なかったのか。なんだね。ここじゃなんだからよ。仲良く中へ入ろうが。君たちはあれだろう。なんとかいう犯罪組織だろ。それならここに用はないはずだ。プレジデントは上だ。ほら、行きたまえ。うるせえ。とっとと歩け。押さないでくれ。私は君らと違って繊細なんだ。そりゃ悪かったな。目的を言いたまえ。仲間を解放してもらおうか。仲間？エアリスはどこだ。おお、彼女の知り合いか。それはそれは、うん、ああなるほど。ということはつまり。何ぶつくさ言ってやがる。いやね、君たちが死んだら彼女はどんな顔をするかなと思ってね。どっ。容赦は無用だな。
れてやる。貫く。作戦を変える。さあ行くよ。待ってました。これが星の力だ。そっちはどうだ。しのげるか。感謝するよ。
君たちのおかげで有益な戦闘データが取れた。随分と余裕じゃねえか。データから算出した結果、この人数で十分に対応できるということなんでね。なめられたもんだぜ。エアリスを返してもらおう。返す？返すとは？私の記憶が確かなら、彼女は自分の意志で来たはずだが、それとも何か？彼女は君の所有物なのか？マネーを使って脅したからだろうが！見解の相違だな。君たちにはわからないだろうが、ここには世界を変革するに至る貴重な実験体たちが眠ってるんだ。慎重にやってくれよ。残念だな。間に合わない。その人にソルジャーか。ああ。いや、違う。思い出したぞ。私の記憶違いだったな。お前はソルジャーでは。
丈夫？うん、ありがとう。よかった。ここから出るぞ。何なんだよこいつ。興味深い問いだ。あ、しゃべった。あ、私とは何か。見ての通りこういう生き物としか答えられない。あれこれ詮索せずに受け入れてもらえると助かる。北条がつけた型式番号だ。じゃあ本当の名前はなんていうの？逃げられたか。あの野郎どうする？追いかけるか？
なあレノ、怪我の治療を優先したらどうだ。でもよ、七番街は放っておくのか。我々に何ができる。そもそもあれは必要だったのか。拒否したところで他の誰かがやっただろう。その誰かを自責の泥沼から救ってやった。そうは考えられないか。無理だぞっと。ではこう考えろ。犠牲は星へのちょっとした礼だ。はあ？使うばかりでなく時には返してやらないとな。本気で言っているのか。さあな。はい、了解しました。副社長がお呼びだ。暮らしたの。もう少し寝てた方がいいんじゃない？心配させんなよ。お母さんと二人でね、部屋あの頃のまま。